ださいね。損保ジャパン日本講和のオリジナルファイルをご用意してエコラットと記録しています。エコラット、次回の川柳大会への作品もお待ちしていますよ。お題は今私が思うもの、洋服とかスニーカーとか具体的な物欲でもいいし、恋人とかお嫁さんとかナイスバディとか、そんな夢でもいいですよ。今私が欲しい五七五、よろしくお願いします。そしてこの番組はブログもあります。BayFMのホームページの番組記念すべきイルミネーション初日となる今日は夕方4時から点灯式が行われます。ゲストには熊田正史さんやお笑いコンビテニスの上野さん、アバベル君、リトルグリーンモンスターと豪華ラインナップ。MC はDJ の佐伯人さんと観覧無料ですので気軽に足を運んでみてはいかがですか。また今日と明日は三井ショッピングパークララポート東京で東の広場でイベントフェアが開催されます。会場にはベイエリアのおすすめのスキー場のコースが多々良到着。テントの残骸、マナーの悪い人多いですね。なんでこんなに
テント捨ててっちゃうんですかね。持って帰ってそれなりの処分すればいいのに。これビニールボート、焚き火の跡。今日はここにねぐら作ってみようかなと思います。
ます。